田敦子のハートソングス。こんばんは、前田敦子です。ラジオネームアイリーさんからのメッセージです。あっちゃんこんばんは。こんばんは。就活家族見ました。ハラハラしてしまう場面もありましたが、家族で過ごしている長い悲しみを見てて温かく感じました。これからどうなっていくのか毎週楽しみにしています。設営の合間も本物の家族のようだと聞きましたが、どんな話をしたりするんですか。すごく仲いいですよ、家族みんな。友和さんが本当にもう本当に温かい方なのでね、みんなのことすごく心配してくれますし、どんな話をするのか、すごい普通の話をしますよ、家族みたいに。何、朝ごはん何食べるとか、なんか休みの間何してたとか、そんな感じ。ぜひ第2話も見てください。どんどん話進んでいくから見ないとついていけなくなります。だから絶対見てほしい、毎週。本当に面白い。なんか暗い暗いってすごいなんかこう感想が多かったっていうのを聞いたんですね、現場の人たちから。でもなんだろうな、自分に置き換えちゃうと苦しい環境になってきちゃう方もたくさんいるのかもしれないんですけど、なんかこう一つの家族を覗き見して、ちょっとみんなお互い何してるか知らないか、こう家族がねちょっと崩れてっちゃったりもするんですけど、その家族がみんな何知ってるか知ってる、こうなんかそれを見ちゃってるっていう目撃者的な感じで楽しんでほしいなって私は思うんですね。なんかすごくリアルだから苦しくなっちゃうっていうのもわかるんですけど、それを意外と家族なんか涙を見せるシーンとかはっきり言って一切ないんですよ、家族が。すごくだからあっけらかんとしてる部分もあるので、みんなそれぞれがもうね、何か問題が起きても立ち向かっていくしかないじゃないですか、毎日を生きていくって。だからその家族を、あ、こんなことしてっていうのを見ちゃったぐらいの気持ちで見てほしいなって思いますね。ぜひぜひ、明日第3話ですね、第3話もぜひ見てください。よろしくお願いします。今週は最近の音楽トピックスを紹介して、それにまつわる曲をお送りしているんですけど、今日は雨に歌えばのヒロインキャシー役のデビー・レイノルズが亡くなる。そうなんですね。去年末、スターウォーズのレイヤ姫役を長く務めたキャリー・フィッシャーが亡くなりましたが、その翌日に母親、デビー・レイノルズも亡くなりました。ねえ、二人とも。告別式にはジョージ・ルーカス監督、メリル・ストリープ、メグライアンら125人が弔問に駆けつけたそうです。そうなんだよな。知らない方すごい多いでしょうけどね、この二人が親子だってことね。ねえ。私は悲しかった。まあでも雨に歌えばっていうね名作と、スターウォーズっていう名作、すごい親子ですよね。ということで今日は雨に歌えばから All I do is dream of you をお送りします。それではまた明日。前田敦子でした。